あっべえやべえ、いきなり腕掴んでどうすんだっつうの。女絡みだっていつもこうなんだよな。マリーリン、マリーリンか。俺の名は中澤亮太。キューブって探偵事務所を始めて2年になる。ここんとこ不況な煽りで毎日パチンコ暮らし。そんな俺になぜかフランスから依頼人が訪ねてきた。この男がコージー・ロドリゲス。グルメを気取って女をナンパするさんくさいやつ。この女性を探してほしい。名前はマリー・リー。彼女はフランス・ミシュランの最高幹部であるわしの側近としてヨーロッパの美食家たちから一目置かれる存在じゃった。ある時彼女は食文化を研究するといって日本に旅立ったまま消息を絶ってしまったのじゃ。もう1年になる。彼女は新しいグルメの定義を唱え、わしと意見の相違で対立しておった。新しい組織を作るようなことがあればわしの死活問題だ。マリー・リンをフランスに連れ戻したら報酬として200万フラン支払おう。今の君にとっちゃちょっとした小遣いになるじゃろう。手がかりはこの男、コージー・ロドリゲス。この男はマリー・リンの現れるとこどこにでもついていきよった。彼は部類の女好きでな。まあキャバクラで聞き込みでもすればすぐに尻尾はつかめるじゃろう。君は腕のいい探偵だと聞いておる。割のいい仕事だと思うがどうじゃな。Yeah.
様のハートを射止めた幸せ者はコージー・ロドリゲスって若者だ。みんなで可愛がってやってくれ。それじゃあそもそも始めようか。ワン、ツー、スリー、フォしまった。Thank you.
やっべえやべえ、マリーリンと何者なんだ。さ、先の200万フランより今日の日銭バチンコバチンコ。でもライブもっかい見てえな。いなけりゃいないで気になるけれど、いるときゃすべてを打ち壊す。本当にあんたは最後にあたりの胸で憎みきれないろくでなし、憎みきれないろくでなし、憎みきれないろくでなし。